はい、どうも、こんにちは、こんばんは。おはようございます。はじめましての方は、はじめまして。そうじゃない方も、どうも、はじめまして。R と申します。明けましておめでとうございます。っていう時期に、投稿できれば、いいんですけれども、一応ね、名前だけ。これ名前は自分の名前でいいのかな？あ、伸ばしは？伸ばし棒はどこだ？ん？伸ばし棒が見つからない。まあ、アルファベットで R と申します。終了すると、ニューゲーム。うん。これ何のための名前なんですかね。よくわかんないですけれども。チュートリアル、オン、オフ、オン。いいかな。難易度は普通で、単発でできそうなリクエストのあったゲームをやりたいなと思って、やります。テーマホスピタルというゲームですね。よろしくお願いします。R の、実況をね、見ていただいている方の中には、もしかしたら、おやって思う人もいるかもしれないですけど、そうですね。以前、遊園地を経営して爆破させるゲームがありましたね。テーマパークっていうゲームなんですけど、あれと同じ会社が作った、まあ、テーマシリーズっていうんですかね。ん？はい。病院へようこそ。受付デスクを置き、診察室を立て、受付係と医師を雇ってください。あとは患者が来るのを待つだけです。ほう。まあ、この時期じゃないと絶対、やらないなっていうゲームなんだけど、むしろこんな時期だからこそ、あ、今かなっていうのを感じましたね。精神科室を建て、資格を持つ医者を雇ってみましょう。薬局と看護婦は患者を回復させるために不可欠です。一応説明書はね、ざっと読んだんですけど、ざっとじゃまあ無理でしょう。糖尿病の患者に気をつけてください。10人の人々を回復させ、評判が300以下に落ちないようにしてください。一応まあこのゲーム、まあとにもかくにも病院経営して、お金持ちになりましょうぜ、みたいな感じみたいですね。で、受付デスクをやってください。ああ、チュートリアルができてる。素晴らしいじゃないか。え？あ、買う。ああ、なるほど。置く。一応、向きは？ああ、LR で置けると。まあ、受付なんで、近いところに置きましょうか。入り口入って速攻で受付みたいな感じで。イエーって言え。受付係を雇ってください。時間すげえ早いですね。礼儀正しく温和。L2、R2。これで、何人か雇えるみたいですね。ノルマで文句が多い。ノルマで文句が多い。忠実で友好的。仕事が早く勤勉。ミスが多い。じゃ、一番、最初のっていいんじゃん。礼儀正しく思う。ね、感情をコントロールできる人が一番いいですよ。三角ボタン。あ、丸でもいいのかな？置く。ここ置くでいいのかな？診察室を立ててください。一応4月1日かな。その辺から病院がね、開院してしまうらしいので、それまでにさっさとしましょうねっていうことみたいですね。診察室。やべえ、俺入り口 受付の向き間違えちゃったな。患者は列の一番前をお並びください。ああ、どうしよう。じゃあ、ここに。え？サイズ変更。あ、大きくできるってこと？ドラッグ？あ、押しながらですね。ドラッグしながら大きくできるみたい。ああ、いいですね。じゃあ、この辺で。次か。次。奥。何を？あ、ドアね。じゃあ、ここに。はい。え？お、×は何だ？入り口か？隣に置くか。え？なんでドアって複数置けるんだ？まあいいや、1個で。1個でいいよね。うん。で、どんな感じ？お入りください。あ、なんか窓だね、これ。×は窓？ん？よくわかんねえな。まあいいや。
ちょっと広かったかな。デスク。書類だな。ああ。じゃあ、この辺に。椅子。椅子は患者さんの椅子かな。じゃあ、それにしては間取りが広すぎたか。距離置こうか。進む。医師を雇ってください。おい、時間がねえよ。ちょっと待って。やめる。お、メニューが開き、あった。時間をちょっと、ゲームスピード。時間をね、こう止まるかな。テーマパーク時代では、これで止まったんだけど、効果音やめる。ブリーフィング。セーブロードができる。はい。戻れない。あ、ポーズボタンだ、効果。時止まったかな、これで。咳くしゃみは病気感染のもとです。さすがにな、チュートリアル中はちょっと、時間止めてほしいよね。スタミナ抜群、疲れ知らず、だからといってな、ボロ雑巾のように働いちゃいけないんだよな。完璧主義者。わけもなく怒っている。ゴミですね。ミスが多い。医者でミスはまずいですよ。いろんな技術を持っている。この数字は何なんだろうな。まあ、何でもいいか。まあ、スタミナ抜群、疲れ知らずさんを、行きましょうか。フリーのかな？選択。あ、時間経ってるね、それでも。置く。病院を快適に保つ設備を増やしてください。例えば、受付デスクは置いたでしょ、もう。ベンチ。消火器類。なるほど。ん？あ、いっぱい置くと。あ、上げる、下げるか。ベンチってどれぐらい人なんだろう。自動販売機、消火器、わかんねえな。暖房、3つずつ置きゃいいか。何の音だ？次元爆弾か。観葉植物は、まああればあるだけいいでしょ。あ、9つしか買えない。で、はい。ベンチ。どこで待たせよっかな。めちゃくちゃ広いな、この病院。無駄に広くねえか？ここなんだろう？中庭とかあんの？中じゃないのか。ベンチ？じゃあ、この辺にしようか。1。うろうろしないでください。怒らないでください。2。3。自販機。ああ、やっぱ海外の自販機だからかな。なんかちょっと殺風景な感じ。ああ、ちょっと間違えたな。まあいいや。ここに置きたい。ここ。あれ？置けない？どこがいいかな。歩かせるか。ちょっと。え？どれ？ど、置けないんだけど。こうか。消火器か。消火器は受付のところに一つと、なんかバリケードでも作るか、消火器で。消火器バリケード。暖房。あー。なんか危ないかもしれない。まずいな、これ入り口がここにあるのに、バリケード。消火器バリケードはじゃ間違ったかもしれないな。暖房、お医者さんの部屋に一つ。受付に一つ。受付に一つ。まあ、あと待合室にも一つ。待合室っていうか。ここに一つ。観葉植物は、至るところに置いてやりゃいいじゃん。おっと。観葉植物ってもな、虫が湧くからな。ここと。で、医者の部屋にもね、こうちょっと。緑は必要ですからね。ここと。ここ置けないのか。どの辺？あと、ここ。見えないところにもね、配慮して。これでそのスパコンの後ろとか。咳くしゃみは病気感染のもとです。なんだって？一般診断室を建ててください。はい。これ BGM はないんですかね？別に俺、ん？ BGM に関しては、ん？選択。ん？あ、あれできない。大丈夫か？診断の種類。あ、いけたか。診断、
検査室。え、あ、また部屋建てんの？あ、こんなとこに自販機置いちゃったんだけど、まあまあいっか。向きはないんだもんね。いくらでも、まあ大丈夫でしょう。部屋？部屋の広さ、まあ、さっきと同じぐらいにしとくか。次。で、謎の窓？窓とドア。次。あ、なんだこれ、ついたて。何するかよくわかんねえからな。まあ、うん。この辺でいいか。ワゴン。この辺でいいか。この辺、この辺に。この辺。ここ。よし。薬剤を投与するための薬局。薬局治療を、薬局を病院の中に建てるのか。日本だとね、向かい側とか隣にね、建てますけどね。薬局は広くなくてもいいでしょう。これでいいでしょう。ああ、いいや。ちょっと広くしとこう。なんだかよくわかんないからね。大は小を兼ねるシステムで。ここと、ここと。はい。薬品棚。受付じゃないのか。奥。薬局で働く看護婦さん。はい。完璧主義者。軽率。災害時に頼りになる。ああ、ノルマで文句が多い。なんかちゃんとしてそうな人を雇いましょう。おい。中央のカーソル固定、フリーモード。固定を解除してください。あれ違う。固定にしてください。はい。メニューを見てください。スクリーンメニューを見てください。人が来るまでに精神科診療所を建ててください。あ、はい。あ、自分でやれってね。どうだっけ？治療だったっけ？精神科。精神科はね、やっぱ今ね、今というか昔から大事なところなので、ちょっと広めに建て、ちょっとこう、やめていい？ちょっと、精神科はね、まあ、あんま必要ないかもしれないけど、ちょっと広めにっていうか、ここに建てましょう。なんかちょっと広くて落ち着かないかもしれないけど、ちょっと広めにね、こう 大事な、あれ？あ、これ以上広くならないんだけど、やっべ。まあ、いっか。ん？なに？あ、こうか。こうか。こうか、こうか、こうか。あれ？できない。ちょっと待って、ね。水をまくのに作業員が必要。やばい。やばい。あと、1日2日で。病院が開いてしまう。精神科は、よいしょ。ここに、いや、じゃちょっと、広めにね、ちょっと作っておくから。はい。こう。あれ作れねえんだけど、おかしいな。あ、三角か。で、まあ、ここら辺につけとくか。三角。ついたて。ついたてってよくわかんねえんだよな。何のためのついたてだよ、これ。ソファー。これどうなってんだ、ソファー。こう。で、ソファー。斜めがいいな。動かねえ。あ、間取りやべえな、これ。ちょっと。まあ、いっか。精神科の医師は表記でわかります。記号か。なんか、バッて。おっとっとっと。医師、どれだっけ。ちょっと待って。スタッフを雇う。あ、やべえ。飲み物は自動販売機をご利用ください。人入ってきちゃったんじゃないの？どれだ？いなくね？退院しますか？はい。そんなめでたいもんじゃないぞ。あ、いた。わけもなく怒っている精神科医か。雇いたくねえな。
雇わざるを得ないかな、こんなんでも。よし、これで人来るのかな。あ、作業員雇えって言ったっけ。スタッフを雇う作業、これか作業員かな。わけもなく怒っている、俺はわけもなく怒っている人は嫌だな。おっちょこちょいでトラブルメーカー、まずいですよ。いつも笑顔を絶やさない完璧主義者。まあこれいいんじゃねえかな、こんなんで。ほい、あとはよろしく。なんかね、これ作業を分配できるみたいなものがあるんだけど、あ、まあ全部どれでもいいか。はい、じゃあよろしくお願いします。人が来るのかな。あ、ゲームスピード少し上げようか。そしたらヒーター温度調整。あ、なるほど。末期患者は列の一番前をお並びください。お並びくださいも何も人いねえからな。まあ別にあれか、病院なんて人来ない方が平和でいいかね。警察消防と一緒で暇な方が平和ってことでしょ。まあそれじゃ成り立たないんですけど。だからってウイルス撒き散ら、うん、撒き散らすわけにはいかないだろうからね。あ、ちょっと待ってよ。なんか説明書みたいなね、休憩室をね、建てろっていう、あと、やつがあったんですよ。休憩室を今のうちに建てましょう。休憩室は設備かな？あ、これか。あ、トイレ。トイレも必要なのか。それはそうだよな。トイレって誰が使うんだろう？どいつもこいつも使う感じなのかな？休憩室、これ。でかく、広く行こうぜ。これちょっと、あ、これじゃダメだな。人来んのかな。あ、まあ、別に来なくてもいいんだけど。ちょっと待ってね。すげえなー、 BGM が全くねえからさ、スーパー殺風景ゲーム。てか、ちょっと待って、これ。これ以上動かねえのか、部屋が。いいや。じゃ、ここに、よいしょ。ここまでして、よいしょ。これ以上は広くならないのか。こう縦と横の配列というか、広さが決まってんのか。そういうわけじゃない。ただいま飲み物を各所で販売しております。ちょ、ここまでにして、で、こうして、こうよ。こう。で、あ、こうか、ソファー。今のピッピーは何だろう？ゲームスピード上げちゃったかな？ドア入っていけないソファー。よし、フリー。これなんだ？移動ですね。あ、消しちゃった。こう、こう、こう。で、ソファーをこう。こう、こう。よし、オッケー。人、来なくね？大丈夫なの？ゲームスピードを上げようか、少し。まあ、こんなもんでいいか。少し早くしましょう。あ、そうじゃないんだ。はい。詳細、ケースブック、銀行マネージャー。うん。全体画面。うん、大丈夫だね。あとは、人が来るのを待つだけ。開けてない？え、そんなことないね。開業しますか？はい、家で。はい、だったもんね。別に広告打たなくてもいいわけでしょ？何してるんだろう、みんな。暇な時って何してるんですかね？まあ、暇な時なんてね、今ないかもしれないですけど。お、第1号が来ましたね。いきなり診断中なんですよね。なぜだか。完全に入り口間違えちゃったからな。あー、でも動いてるね。当病院は禁煙です。怒んないでよ。そんなんじゃないでしょう。よいし
で、これが診断に行く途中、まあ、詳細がね、少しずつ見られるのかな？見られますね。なるほど。BGM 何にもないのか。あれ？あ、なんかまず受付、ここで受付をして呼ぶ感じなのか。あ、なるほど。あ、早いっすね。競争相手のオラクが病院をオープンしました。俺は病院の名前とか特にないのかな？あの、R 病院になっちゃった感じなんだろうか。このピッピッピーは何なんだろうな、ピッピッピーは。まあ、気にせず行こうか。テーマパークとかと一緒で、まあ、使用回数とか、まあ、設備投資とか、まあ、いろいろ。これ邪魔だな。これ消せない。ドクター1名検査室でお願いします。これ邪魔なんだけど、お前を消す方法がわからないんだけど。あ、セレクトボタンで消せました。人こん割ってか、まあ診療所も検査室も一つしかないから。精神科医が検査するの？それはまずい、まずいっていうか別にいいんだけど。これじゃあドクター増やした方がよくね？ナースいないの？ノロマで文句が多い。これ受付でしょ？あ、薬局の人か。じゃドクターちょっともう一入りぐらい雇った方が、スタミナゼロ、態度悪し、俺かな？ミスが多い、わけもなく怒っている。やだなぁ、ちょっと雇えねえな、こんなんじゃん。競争相手の春が病院をオープンしました。なんか吸い込まれてコピーされそうですね。まあ、精神科医さんが、ちゃんとやってくれてるなら、構わないでしょう。で、病院、っていうか、病気の人がね、まあ、いろいろな病気をね、持っているんですよね。完全にこれ、透明人間になってるんですけど、大丈夫なんですかね。透明人間を治す。ブルクロック製品各種好評発売中です。透明人間を治せる人って、あ、診断待ち列。通路を作る？通路じゃない。ああ、でもベンチ。これで。あ、やべえ。向き逆にしちゃった。あ、これ、なんかちょっと、場所、あ、こうか。こうやって、よし、ほいや。あ、5月3日になってる。スタッフ雇おうか。人が、まあ、どんどん増えてくる感じですね。これで怠け者。で、どんどんね、これ取り合いになるみたいですね。大和で非常に勤勉。じゃあ、この人の方がいいじゃない。で、まあ、精神科医じゃないと思うんだけど、ここら辺に置いとくか。コロッサスが病院をオープンしました。怖そう。あ、セレクトボタンで飛ばすわけじゃない。これ勝手に消えますね。何か不満を持っているようですね。なんだろう、疲れてんのかな。疲労度があるわけじゃなくて、なんかムってしてるね。なんだろう、寒いのかな。まあ、人はね、そんなに増えてないんで、ちょっと見ておくか。まだ人増えてないよね。あ、待合室結構いるけど。患者の皆さん、トイレを使用してください。はい。トイレすれば作ってないですね。その前にトイレ作るか。ね、寒いとやっぱトイレもね、行きたくなりますよね。でかい。どこがいいかな。なんか変なとこに変なもの作ってたからな。で、ここ。
で、ちょっと広めに作っておこうか。やっぱトイレもね、広くないとね、ダメですよね。ほい。こう。で、こうね、やっぱあっちこっちから、入るように。ひょい、四方八方から。見えない。流しはここ。この辺、あ、鏡は、どうなんだこれ。ここにしかできないのか。こう、手前に向かわせるってことができないんだよ、このゲーム。難しいな。もう一個隣。ここがいいな。イエーで、トイレ。トイレはね、じゃあこう、ちょっと見えないんだけど。ここがいいか。ここ。大丈夫かな。まあいいや。人が結構増えてきた？医者死ぬんじゃねえか？これ大丈夫か？多分寒いんだよね。ちょっと待ってね。あれを見たいんだ。当院は一切の責任を負いません。え？そう言わずにさ。ちょっと待ってね。どこかにアイコンがあると思うんだけど、誰が歓声を上げているんだ。どれだ、ムッとしてる顔を調べるためにはスタッフ、仕事、給料、給料ね、どうなるんだろうか。ていうか消火器とかもさ、あれ経年劣化っていうかダメなんだよね。あの、長い間置いとくと、その交換しないといけない。なんか昔、消火器詐欺みたいなものがあった気がするんだけど。やっぱ寒いだ。寒いアイコンですね、これ。暖房つけましょう。よいしょ。ここ。自分でやる感じなのか。あー、なるほどね。ヒーターってどれくらいの範囲なんだろう。どう考えたって足りてねえよな。ここも寒いから、じゃあヒーターつけようか。設備投資。クリニック。泥切り機室。ドクター、精神科へお願いします。薬局。これじゃないな。6人の患者を回復させればレベルクリアです。まあ、ほったらかしでも多分大丈夫だと思うんでね。どれだ？スタッフ、部屋の修正じゃない。回復してる人いるもんね。通路の設備、これか。暖房。な、3つぐらい買っとけ。めんどくせえ。ここに、ドーン。トイレにも、ドーン。で、休憩室に、デーン。よし、これでいい。回復。これ何人回復したとかわかるのかな、相当で。これ左上の、まあ、お金の下の、なんかウイルスマークみたいなのがあるけど、あれ何なんだろう。ああ、回復。あ、回復すると5人の患者を回復させました。あと1人じゃん。まあ、あとほったらかせば、ね、いやおうなしに回復するに、やっべ、32分もやってんだけど。医師疲労度。あ、寒いのか。あ、じゃあ休憩室の、これをさ、じゃあ、それを消すのはまずい。それを消すのはまずいですよ。部屋の修正、あのね、あ、できないのかな？物の修正ってできないのかな？これを、ああ、できないのかもしれない。いや、でもできそうだな。これ、履かないでください。これを、こう。で、ここに置いたか、俺。あれ？あ、一回これ部屋に置いちゃうと、つまんで。あ、部屋から抜け出せない。逃れられない。あ、この暖房機は、じゃあ永久に、
この部屋からは逃げることができないと。かわいそう。休憩室を今破壊してしまったな。なるほど、罰は破壊してしまう系なのか。気をつけなければ。で、ソファーと暖房機を、ほいっと。ちょっと危なそうだけど、まあいいや。これもうそろそろ回復するでしょ。誰かしか回復する。暖房つけてんだけどな、寒いのかな。あっちこっちにつけてあげた方がいいか。てか寒いんだったらさ、あの厚着してすりゃよくね。暖房に頼らずもここがさ、ね、マイナス20度とかの極寒の地だったら、まあ話は別ですけど、どう考えても医者とか看護師さん、そんなね、厚着じゃないし、インナーなんか着込んでんのかな。あと一人はなかなか回復しねえな。診断待ち、下痢と判断。うん。わかるやつはこのケースブックとかでいろんなね、病気の内容がわかるらしいです。回復はもちろん死亡もする。糖尿病、下痢。まあ、一般診察っていうのはあるのかな？毛玉症候群。人間が毛玉吐くのはまずいんじゃないか？一般診断、精神科。なるほど。うん。なるほどね。勝手に自動ドアが開いた。大丈夫か。薬局に行く人がもう下痢と診断だから、もうすぐ回復するんじゃないのだろうか。あの左上のね、アイコンちょっとちゃんと見た方がいいな。アナウンスがされても俺が何のアナウンスだかわからないからね、左から一番目のなんかシルクハットみたいなやつと、あ、イエー！回復！で、この回復した人が、この場所？病院を出ていくとゲームクリアになるのかな？ゲームクリア条件が多分、そのレベル1から12まであるらしいんですけれども、まあ、それで個々にね、設定されているはずなので、まあ、少なからず病院をね、こううまく回していければ一番いいんでしょう。まあ、それはそれとしていいんですけど、これあれ、あれかな？ずっと続く感じなのかな？このクリアしました！イエーっていうのはないのかな？なんかあれだな、やっぱテーマパークと比べるとね、遊びじゃないんで、病院は。咳くしゃみは病気感染のもとです。マスクをしてください。あれ？あ、ちなみにこのバロメーターが上に行くと、まあ、回復しましたよっていうことになるんですけれども、おかしいぞ。あ、イエー。レベルは？あ、クリア条件とかってどこあんのかな。まあ、研究とかね、設備投資をしていく必要があるんですけど、交換をアナウンス、ゲームスピード。ブリーフィン。あ、これは、あ、チュートリアルか。糖尿病の患者に気をつけて、俺、何を気をつければいいんだろう。10人の人々を回復させるか。あ、あと6人って書いてあったのかな。あ、じゃあ一旦、セーブして、ちょっと次回に持ち越しましょうか。